かったら、故障かけてください。ご紹介いただきました。衆議院議員は、3日前まで衆議院議員でございました。解散になりましたんで、前衆議院議員ということで、一言お祝い申し上げたいと思います。私も、この城内、それから鬼丸で育ちました。城南中学校の26回生です。城南中の時には、バレーボール日本一を目指して、この場で練習をしておりました。こうやって皆さんと体育大会を応援できること、伊崎会長をはじめ、皆様に心からお祝いとお礼を申し上げたいと思います。一言、この赤松の力、私も本当にちょうど中学校が火事になった時でした。で、いろんな学校から、お前のところは校舎の中やっか、言われましたけど、地域の皆さんが本当に支えていただきました。この若松の力は地域の力であります。大臣の時に未来の学校っていうのを若松小学校を日本で初めて作りました。みんなが助け合って学び合って協力し合って学ぶという共同教育であります。今日校長先生もお見えでございます。皆さんがますますご発展くださいますように、今日この体育大会がこの青空のように澄んだ素晴らしい大会となりますように心から記念申し上げて皆様への感謝とお祝いに変えたいと思います。おめでとうございます。